昨日映画館で地獄体験したんだ。楽しみにしてた大作映画を見に行ったんだよ。序盤は静かで最高の雰囲気だった。でも隣のおっさんが急に、うおーっていびき始めてな。最初はクスクス笑いだったけど、だんだんいびきが大きくなって重低音になりだした。クライマックスで主人公が涙の告白する場面。その瞬間、スピー、ガガガって爆音発動。場内みんな我慢できずブチギレ。もう感動どころじゃなかった。スタッフが来てみんなを落ち着かせた。肝心の名シーン完全に台無し。終了後もおじさんは責められてた。